はい、こんにちは、MB です。今日はハイブランド買ってみませんかっていう話ですね。何言ってんだよ、ハイブランド高くて買えねえよって思ってる人結構いると思うんですけど、実はハイブランドただ同然で楽しめる方法があるんです。さあ、というわけで今日はハイブランドをただ同然で楽しむ方法という感じなんですけれども、ただ同然っていうか、もしかしたら得しちゃうかもしれないです。お金もらってハイブランドを買うことができる、なんか日本語矛盾してますけど、お金もらってハイブランドを楽しむことができるぐらい、実は今市場がですね、ちょっと面白いことになってるんですよ。ちゃんと説明しますね。例えばロレックスって特に人気があるのがデイトナっていう、目玉が3つあるモデルなんですけれども、ロレックスのデイトナって買った瞬間に値上がりするって言われてるんですよ。なんのこっちゃって思うかもしれませんけど、買った瞬間に値上がりするっていうのは、ロレックスって、流通制限というか、生産個数に制限をつけていて、例えばロレックスの取扱い店舗でもデイトナの時計がうち欲しいですって小売店が手を挙げたとしても、仕入れるのにね、ロレックス側に仕入れさせてくださいって言っても仕入れさせてくれなかったりするんですよ。年に1本ぐらいしか入れなかったり、流通制限をかなり細かくかけてるんですね。だから実はデイトナって買おうと思っても年単位で待たなきゃいけない、フェラーリみたいなもんですね。だから市場にそもそも存在していない、ほとんど存在していないからこそ、買った瞬間に、お金払った瞬間にですね、自分の手元に来た瞬間にそれメルカリに出せば 1.5 倍とかで売れちゃったり、2倍ぐらいで売れちゃったりするっていうのが、昔からあるロレックスは買った瞬間に値上がりするっていう現象なんですけど、実はこれがですね、今かなり多くのブランドに波及してるんですよ。例えば今僕がしているヴィンテージエルメスの、これヴィンテージなんですけど、ヴィンテージじゃなくてもいいんだけど、エルメスのシェーヌ・ダンクル、もうこれおしゃれな人シェーヌ・ダンクルみんなしてますけど、シェーヌ・ダンクルってもう買えないぐらい人気なんですね。特に日本は人気が高騰していて、エルメスのお店に行ってシェーヌ・ダンクルくださいって言ってもほとんど売ってくれないです。待つか、断られるかどっちかだと思います。海外行くとそこまででもないんですけれど、ただ結構そのやっぱり品薄状態になっていて、これも買って売るだけでも割とこう収益が出せるというか、特にですね、こういうこれちょっと珍しいモデル、ヴィンテージの珍しいモデルなんですけど、例えば10年前に買ったシェーヌ・ダンクル今出したら、10年前買った価格よりも高くなっちゃったみたいなケースもあると思います。他にもですね、パテックフィリップっていう時計ブランドだったりとか、いろいろあるんですけれども、今いろんなブランド、いろんなハイブランドで値上がりが起きてるんですね。ルイ・ヴィトンとかもそうなんですけど、ルイ・ヴィトンって150年ぐらい同じの作り続けていて、今のルイ・ヴィトンのボストンバッグと100年前ぐらいのボストンバッグってそんなに差がないんですね。でヴィトンは常に流通制限かけてるから、常に品薄で人気状態なので、今ルイ・ヴィトンを買ってで10年ぐらい楽しんで、その後ヴィンテージ市場に流しても結構な金額が返ってくるんですよ。実は今ハイブランドのヴィンテージ市場がめちゃくちゃ盛り上がってるんです。だから今例えば高いお金で買っても、例えば10万とか20万出して、高いお金出してハイブランド買っても、5年間とか6年間ぐらい楽しんで、その後ヴィンテージ市場に出した時にかなりの割合のお金が返ってくるっていうことが今起こってるんですよ。実際なんでこんな風にハイブランドのヴィンテージ市場がめちゃくちゃ盛り上がってるかっていうと、さっき言った通り流通制限の話ももちろんあるんだけれど、理由は2つあります。1つはですね、金余りです。今市場でめちゃめちゃ金が余ってるんですよ。何言ってんだ MB って思った人多分いっぱいいると思うんですよ。今コロナ禍でどこも大変で、実経済ボロボロじゃないかって思う人たくさんいると思うんですけど、実経済は確かにそうなんです、ボロボロなんですけれども、実は例えば日経平均株価とか見てもらえば分かるんですけど、日経平均株価って過去5年間で比べてですね、今一番高い状態なんですよ。3万円台とか突入してるぐらい、今2万多分8000、7000ぐらいだと思いますけど、日経平均株価って景気は端的に表す指数だと思ってもらって構わないんですけど、金融市場の、指標ですけれども、実経済とはまたちょっとね、乖離しているところもあるんですけれども、ただ日経平均株価、テレビで見てても言うじゃないですか、日経平均株価はこのぐらいだから景気がいいですみたいな。今実は数値で見ると景気いいんですよ。おかしいですよね。実経済みんな大変で、コロナで営業できなくて飲食店潰れそうで、百貨店が大変で売り上げが、昨年度の、50% 減だみたいな、よくそんなニュース聞いてるので、なんで日経平均株価こんなに高いんですか。これは金融市場の問題で、
まあ、中央銀行ですね、世界中の中央銀行、日本だけじゃないですよ、日本とかイギリスとかアメリカとか中国とかどこでもそうなんですけれども、まあ、市場がコロナでやばいってなった時に中央銀行がお金をじゃんじゃん出してるんですよ。市場にお金をバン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 金融市場に出してるんですね。それは金融緩和ですね、ただみたいな金額で企業にお金バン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 貸してるので、大企業とか資産家とか資本家とかに金がめちゃくちゃ今回ってる状態で、金余りなんです。世界的な金余りの状態がここ 1,2 年なんですよ。コロナ禍になって実経済がピンチだから金融市場を緩和してですね、中央銀行がじゃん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 金を市場に流し込んでいて、今大企業は潤ってる状態なんです。だから今大企業って、まあ、M&A とか企業の買い付けだったりとか、まあ、あとは社員を、高い金額で雇用したりだとか、給料上げたりだとか、投資したりだとか、いろんなことやってるんです。ただそれが金融市場で盛り上がってるだけで、実経済まで落ちてきてはいない、まあ多少は落ちてきてると思いますけど、落ちてきていないっていう状態なので、今富裕層とそうじゃない層のもう格差が半端なく広がってるって言って、間違いはないと思います。要するに大企業とかにバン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 中央銀行がお金入れてるわけですよ。お金入れてるから、当然大企業に勤めてるような大企業の社長とかの富裕層が今めちゃめちゃ金持ってる状態なんですね。でも僕らみたいな実経済に住んでる人っていうのは全然それの恩恵を与えられなくて、むしろコロナでめちゃめちゃピンチなんで、格差がすごい開いちゃってるのが現状なんですけど、まあ、その辺の、政治とか金融の話はさておきとして、少なからず富裕層が今お金持ってるから、富裕層向けの商売とか富裕層向けの商品ってすっごい売れてるんですよ。車はちゃめちゃに売れてます今。特に外車めっちゃ人気ですよ。ポルシェなんて今買おうと思っても多分年内届かないんじゃないですか。全然物がないみたいですね。時計、高級時計とかもはちゃめちゃに売れてます。もうバブルみたいな感じで、まあ、ロレックスもブライトリングもパテックフィリップも IWC もバンバン売れてます。で、ハイブランドもそうですね。なんでこのご時世に、コロナ禍のご時世に宮下パークあるじゃないですか。渋谷の宮下パークでルイ・ヴィトンだったりとかプラダだったりとかがむちゃくちゃなお金出して出店してるじゃないですか。コロナ禍ですよ。どうしてコロナ禍にハイブランドこんなに金かけてわざわざ出店するんだって思ってる人結構いると思うんですけど、売れるからなんですよ。富裕層が今めっちゃ金持ってるからなんですよ。だから富裕層がめちゃくちゃ金持っていて、この状態多分これからまだ続くと思うので、今ハイブランドに対する需要ってすごい熱いんですね。で、例えばヴィンテージ市場が盛り上がる理由がまさにそれなんですけれども、まあ、当然富裕層ってお金余ってるわけで、例えばこのシェーヌ・ダンクル1年待ちますってエルメスに行って欲しいですって言って1年待ちますって言われたら、メルカリで倍の金額になっても当然買うわけじゃないですか。極端なこと言うとね、極端なこと言うとそうじゃないですか。お金よりも時間の方が欲しい人たちだから、富裕層っていうのは。だからシェーヌ・ダンクルとかがこのブレスレットが倍の値段ですよ、でも今すぐ届きますよって言われたらそっち買っちゃうわけですよ。だからハイブランドのヴィンテージ市場って今値付けめちゃくちゃなんですよ。高騰しまくってます。だから今ハイブランド買っといて1年2年楽しんでヴィンテージ市場に流してもリセールバリューかなり高いです。まあ、物によっては 7,8 割返ってくるかもしれないし、まあ、物によってはもちろん5割ぐらいしか返ってこないとこもあるかもしれないし、ただもしかするといいものを選ぶ目が皆さん持ってたりすると、トレンドを見る目があったりすると、買った価格よりも高い金額で売れる可能性だってあります。それ別に見越してるわけじゃないんですけど、僕も結構ヴィンテージ市場というかハイブランドの小物バッグ類とか、こういう装飾小物とかっていうのは結構ここ 1,2 年で買っていて、まあ、なんで買うかっていうと損しないからなんですよ。高えなとは思うんだけど、10万20万30万とか出して高いなとか思うんだけど、実は高いなと思うのは今の時点だけの話で、一旦お金払うけど1年後2年後にそのお金の大半が返ってくるって思うと、例えば、極端な話だけど、こういう高級時計を5万円で5年間楽しめるっていうんだったら全然誰でも金払うと思うんですよね。でもこれ5年間、まあ、100万ぐらいするけど、この時計で5年間ぐらい経って使って売った時に、まあ、例えば90万ぐらいで売れました、あと10万円で5年間しっかり楽しんだってなれば、まあ別にそれでもいいじゃないですか。そういう楽しみ方もありですよね。10万円を例えば5年で割ったらそんな金額でもないじゃないですか。
ちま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 なんかこう中途半端なブランド買うよりもずっとずっとお得だと思うんですよ。まあもちろん金銭感覚だったりとか服飾雑貨にかけるお金だったりとかっていうのはまあ人それぞれ考え方があって違うものだと思うんですけど、ハイブランドが純粋に高い、それは金額だけ見たら高いんだけど、意外とリセールバリューを見たら最後売るところまで考えて全体の価値を考えるとすると意外とハイブランドってお得なんですよ。よく考えてみてくださいね。まあ LTV 的な考え方ですけど、ライフタイムバリュー的な考え方だけど、これを買うときに払う金額っていうのを一生涯の中で考えるとすると、リセールバリューまで考えなきゃいけないわけじゃないですか。払った金額引く売った金額がこのものの本当に自分が払った価格なわけじゃないですか。100万円で買いました、でも90万円で売れました、10万円残りましたってなったら、自分が使った金額っていうのは純粋には10万円だけじゃないですか。一旦100万円払うかもしれないけど、5年後に例えば90万で売れますってなったら、10万円しか払ってないことになるでしょ。ってことは10万円でこれを5年間楽しめる買いますかどうですかって言われてるのと同じことだから、100万円を出すわけじゃないんですよ。って考えると今結構ハイブランドって実は買い時なんですね。まあ、どことは言わないんですけど、実はこれをシステマチックにアプリ化しようとしてる会社もあって、これを例えば写真買う前に写真撮ると、これが何年後にこのぐらいの金額で買い取らさせてもらいますよっていう保証がつくみたいな、そういうことをやろうとしてる会社は、これまだやろうとしてる段階なので僕まだ言えないんですけど、やろうとしてる会社があります。多分将来的にはリセールバリューっていうのが可視化されて、100万円の値付けなんだけど、実は自分が生涯で払うお金は10万円でしかないよみたいなことがですね、おそらく近い将来、もう多分数年後だと思いますけど、できるようになるとは思います。まあこういうふうに金余りでヴィンテージのハイブランドの市場がむちゃくちゃ上がってるから、今ハイブランド買っても実は損しないよっていうことがまず一つ言いたいこと。そして二つ目、ヴィンテージ市場が盛り上がってる理由なんですけれども、実はですね、昔のものに価値を感じるっていう文化がすごく今広がってきてるんです。なぜかっていうと、今の服と昔の服のこだわりが圧倒的に変わってきてるからなんですね。何を言ってんのかっていうと、まあ、ヴィンテージ詳しい人とかだと分かるんですけれども、今のお洋服より80年代、70年代、60年代、50年代って遡ってった方が凝ったことしてるんですよ。正直やっぱ50年代の生地とか40年代の服の作りとかって、むちゃくちゃ職人的なクラフトマンシップが詰まってるみたいなお洋服がいっぱいあって、そういうところに評価が今集まってきて、ヴィンテージ市場って盛り上がってるんですね。なんでそうなるかっていうと、もちろんロストテクノロジー、昔はできてたけど今はできない、職人が育たなかったっていうロストテクノロジーも存在するんだけど、それと同時にですね、今どうやって皆さんお洋服買ってますか？写真でお洋服買ってますよね。ZOZO タウンで写真見てお洋服買うっていう購買習慣になってるじゃないですか。まあもちろん実際にお店に行って買う人も多いけど、割合としては昔よりも圧倒的に見ないで買ってる人の方が多いんですよ。そうするとどうなるかっていうと、細かいところこだわってもぶっちゃけ伝わらないんです。縫製めっちゃこだわりました、素材めっちゃいいの使ってます、これはっきり言って伝わんないです、残念ながら。なんでかっていうと、ゴリゴリに加工できるからです。どこのブランドでも、まあ、加工までは言わないけど、レタッチぐらいはどこのブランドでも絶対するじゃないですか。だから綺麗に見せる技術っていうのをみんな持ってるわけですよ。カメラの技術だ、レンズの技術だってめちゃめちゃ高くなってるわけでしょ、昔と比べたら。フォトショップとかの加工の技術もめちゃくちゃ高くなってるわけじゃないですか。それもワンタッチでできたりするわけじゃないですか。だから素材の良し悪しとか、縫製の良し悪しとか、例えばバッグの小刃の仕上げがどうだとか、そんなのあんまり気にしなくなっちゃったんですよ、みんな。だって写真でぽく見せることができるんだもん。それで購買意欲を刺激することができるから、ブランド側もそこまでこだわんなくてもいいんですよ。そんなめんどくさいことしなくても売れるんですよ。いや、むしろ正確に言えば、そんなめんどくさいことしても伝わらなくなっちゃったの方が正確かな。ってなると、お洋服好きな人とか、例えば富裕層とかもそうだけど、ある程度いいお洋服を見てる人、ある程度いい服とかいい作りを見てる人からすると物足りなくなってくるわけですよ。全体としてはそんなの別に関係ないっていう人が多いんだけど、お洋服好きな人、特にハイブランド買う人とかの本当にお洋服好きな人たちっていうのは、やっぱり細かいところまで見るから、そうすると今のお洋服に我慢できなくなっちゃうわけですね。簡素な作りの、適当とは言わないけど、まあ、簡単な作りでコンパクトな作りの今のお洋服、その代わり安いってお洋服に満足できなくなって、ヴィンテージ市場に流れてるわけですね。
びっくりしたのが90年代のラフシモンズ、僕ラフシモンズってブランドが大好きだったんですけど、ラフシモンズとかが昔僕が持ってたやつがもう何十倍ぐらいの値段で跳ね上がって今ヴィンテージ市場に流れてて、うわあれ持っときゃよかったどこ行ったんだろうみたいなのって結構あるんですけど、本当に90年代80年代とか割と直近のヴィンテージでも、まあ、僕80年代生まれなんで直近って言っちゃうけど、まあ、今の若い人たちは80年代知らないと思うけど、80年代とか90年代のものでも全然今価値上がってるんですよ。だから今ハイブランドのものを買ってそれが10年後20年後にさらに高い評価を得る可能性もあるんです。この2点です。1つ目は金が今めっちゃ余ってるっていうこと。だからバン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 この富裕層がハイブランドに対してお金出そうとしてるので、今買ってもリセールバリューかなり高いですよっていうのが1つ。そして2つ目はそもそもヴィンテージっていうものに対して価値が高くなってきています、認められやすくなってますっていうのが2つ目。この2つの理由からハイブランド今買ってもぶっちゃけ損じゃないです。まあもちろん買うものによると思いますよ。ハイブランドって言っても定義は様々なので、まあ本当にハイなところなのか中間ぐらいのところなのかってなると結構難しいんですけど、まああんまり安いところ、ハイブランドの中でもちょっとこう価格帯が低いところとかを狙っちゃうと、そもそもその今僕が言ったことが成り立たなくなっちゃうかもしれないんで、まあ例えばカルティエとかエルメスとかロレックスとかパテックフィリップとか、まあそういうところだったら問題ないと思いますけど、その辺を今どうしようかな買おうかな迷ってるっていう人は意外と今買い時だと思いますね。例えば日本のデザイナーズブランドとか中価格帯、 ZOZO とかで売ってる中価格帯のブランドっていうのはぶっちゃけリセールバリューほとんどないです。あとあと売ろうとしてもやっぱりブランドネームがそこまで知られてないし、完成ブランディングが完成されてないので、エルメスとかカルティエとかルイ・ヴィトンとかっていうところと比べると全然あのお話にならないぐらいリセールバリュー低いので、むしろそういう中小規模の日本のブランドを買うぐらいだったら僕は思い切ってハイブランド買って何年か楽しんでリセールバリューで得した方がいいんじゃないかなと思いますね。実際に使う金額としてはぶっちゃけそういう日本の中小ブランドと海外のハイブランドでも最終的には使う金額同じぐらいになることも往々にしてあります。これ実際ハイブランド好きな人って結構やってるんですよ。これハイブランド好きな人の逃げ道っていくらでもあって、例えば、ハイブランドのアウトレット狙うとかね、御殿場とか行くとアウトレット山ほどあるので、木更津とかもあるよね。アウトレットを狙うと意外と安くハイブランドっていうのは買えます。70% オフは全然買える。で、海外に行くっていうのも一つですよね。海外に行って、向こうだと、こっちの 40% オフぐらいで定価設定されてるので、さらに向こうのセール、例えば冬のセールだと、例えばミラノだと1月だけど、1月に行くと、その、定価 40% オフのさらに 60% オフとかで買えるんで、マルジェラのバッグ、僕去年、あ、一昨年か、一昨年マルジェラのバッグパリで見た時に、パリのアウトレットで見た時に、マルジェラのバッグが5000円ぐらいで売ってました。そんなもんなんですよ。っていう方法もあるし、あともう一つはみんなよくやる手だけど、リセールバリューを考えながら買うっていうこと。これ、今、ちょっと高い金額払っちゃうけど、どうせ後々売るとこのぐらいになるからそんなに損でもないよなと思って買っていくんですよ。僕もそうしてました。あの高い金額出して買うんだけど、後々メルカリとかに出せば、まあ、それなりに回収はできるんで、まあ、僕の頃はメルカリっていうよりヤフオクでしたけど、ヤフオクに出してヤフオクで回収して、でそれでまた、あ、そうすると差し引き俺結局これ1万円で楽しんだんだラッキーみたいな感じになるんですよ。だから無意にハイブランドが高いって思うのもまあ一つだと思うんですけど、ただ今の状況、今の世界の状況とか金融市場とかを考えると、金余りの状態を考えると意外と今ハイブランドって買い時なので、コロナ禍でちょっと実経済は大変なんですけれども、なんかいいもの一つ買おうかなって思ってる人は実は今が買い時、特に高級時計とかはもうバカみたいなバブルになってるので今が狙い目だと思います。という、今日はハイブランドは実は安いという話をコンパクトに説明させていただきました。だからね、今起業する人とかも富裕層向けのビジネスとかもうバンバンいけますよ。あの金余ってるので富裕層に向けてターゲット絞ってやっていくと結構簡単に波に乗れると思いますので、まあ、本当に実経済だけ見てるとめちゃめちゃ暗い気分になるんですけど、日経平均株価とか富裕層の動きとか見てる人だと、まあ、今やっぱり金が余ってるから、じゃあこういう人たちに向けてサービスすると意外といけるんじゃないか。例えば今高級時計店とかね、出店ラッシュですからね、結構みんなどこにも出店したりとかして売り上げも上がってますから、
まあ、そういうビジネスされてる方はいい思いしてるとは思うんですけれども、もしねこれから起業される方とか、ちょっと余談ですけど、これから起業される方とかは実経済見ないで、富裕層向けのビジネスとかっていうのを考えたりすると、もしかしたら波に乗りやすいかもしれないですね、という話でございました。はい、今日はこの辺にしておきます。 MB チャンネル、よかったらチャンネル登録と高評価お願いします。普段ファッションの話とかしてますけど、こんな感じでちょっと細かい話、経済の話とかも織り交ぜてお話しすることもあります。僕メルマガ毎週やってます。毎週日曜日配信のメルマガはですね、人生の話、ビジネスの話、ファッションの話、大人が取るべき情報源として毎週なんと5万文字で配信しておりますので、毎週5万文字配信して月額550円、そして初月無料です。お前どこが富裕層向けにビジネスしとんじゃいって話なんだけど、僕はあんまりそういうことしないんですけど、実経済向けにやっております。よかったら登録してみてください。概要欄のところにフォームがありますので、チェックしてもらうと嬉しいです。またお会いしましょう。 MB でした。バイバイ。よかったらチャンネル登録と高評価お願いします。